いくぼピタクラコッキリレー4。30番目はウルグアイ。白と青の9つの島は独立宣言当時の9つの州を表しています。31番目はエクアドル。縦の上でアンデスコンドルが翼を広げています。32番目はエジプト。中央の鳥はイスラムの英雄サラリンの金色のワシです。33番目はエストニア。青は空、黒は国土、白は自由への願いを表しているそうです。34番目はエスワティニ。青は平和と安定、黄色は国の天然資源を表しています。35番目はエチオピア。緑、黄色、赤の反アフリカ色はエチオピアが始まりだそうです。36番目はエリトリア。独立に導いたエリトリア人民解放戦線闘旗が燃えるです。37番目はエルサルバドル。青はカリブ海と太平洋、白は海に囲まれた国土と平和を表しているそうです。38番目はオーストラリア。右側の5つの石は南十字星です。39番目はオーストリア。12世紀のアッコンの戦いのレオポルド5世の外衣に由来するそうです。この動画気に入ったらグッドボタン押してね。よかったらチャンネル登録よろしくね。ベルボタンを押しとくと新しい動画のお知らせが届いて動画が見やすくなるよ。最後まで見てくれてありがとう。またねー。